そうだね、こういうのも作ってたね。そうだね。思い出しました。思い出したね。あ、パーカーも作ったんだね。これは俺作ってないんじゃないかな。うん、この辺になると僕作ってないような気がするよ。これは作ったな俺。こっちは。まあこれは確かありものをスキャンして、確か重ね合わせたのかな。でこれ俺が作ったような気がする。でこれはね多分ね叩きっていうかそのアイディア自体はね森田が持ってたものだと思う。ライブの名前が決まりました。じゃあデザインしようってなって、そういえばデザインってどうやるんだろうみたいな。あれ T シャツってどうやってデザインしてどうやってそのプリンター屋さんに持ってってとか、どうやってこう入稿したらいいのかとかっていうのとかやったことなかったから、どうやらコンピューターのデザインのデータとやらでそのやり取りをしてるらしいみたいなのを知って、当時コンピューターを持ってる友達を探すの結構苦労するぐらい全然普及してない時代だったから、でコンピューターを持ってるやつ身近にいるの誰なんだと思ったら、近所の中学の時の後輩のしゅうちゃんってやつが持ってるって噂を聞いて、しゅうちゃん家行ったんだけど、しゅうちゃん持ってるだけでしゅうちゃん自身もよく分かってないみたいな。でもしゅうちゃんなんかこうイラストを描いたりとかするようなソフトじゃないもので強引に絵を描いてるみたいな。森田君これ俺が描いた宇宙っすねみたいな。でやばいこれならできるじゃんってなったんだけど、じゃあこれでライブのデザインやってみようみたいになって、いいっすねみたいな。なんかしゅうちゃんもやってくれたのね。でその時ライブって LIBE って書いて簡単なデザインをなんか作ったんだよね、そのしゅうちゃん家で。そしたらなんかプリントアウトしたらなんかすげえゲジゲジで出てきて、なんかこれダメだと思って、そのパソコンの画面で見てんのとそのプリントアウトしたやつがちょっと違ってて、なんか自分的にはこのぐらいのサイズの T シャツの当倍で作った感じなんだけど、なんかどうやらこんなちっちゃく作ってたっぽいみたいな。でしゅうちゃんもこれ多分ちゃんとしたソフトとかで作った方がいいっすねみたいな。でそれが一番最初のそのライブをデザインするっていう出来事。Mac とか買ったの後の方だから、もうそれこそフロッピーの時代だから、フロッピーでもらってみたいな作ってそういう感じだったね。だから本当初めの何個かはアッキーとかに頼んだりとか。アッキーと初めて会ったのは俺が13歳で初めて新宿中央公園のジャブジャブ池に行った日。新宿の中央公園ですね。ローカルだったような気がします。はい、毎日いたんで。89年とか。俺よりやっぱりうまいんだよね。みんな4つとか5つぐらい年下なんだけど、中学生たちがだから俺って中学生に弟子入りしたって感じ。アッキー4つ上ぐらいだから、多分アッキーも17歳とか18歳ぐらいでしょ。秋元くんって呼んでて全然変わってないね。なんかもうめっちゃ気さくな人っていうか、仲良くしてくれたお兄さんって感じ。滑ってたからね、ジャブ池で、それで高井戸もさ、ほらホームスポットだったから彼は。で僕も高井戸でよく滑ってたから、あと彼らが DIY で作ってた和田堀公園のさ、なんかランページとかもなんか招待してくれたりとかしてて、アメリカのビデオとかに出てるようなこう行ったり来たりとかできるようなランページを当時すげえ滑りたくて、もうこれは作るしかないなと思って、うちの地元3人しかスケーターいなくて、その3人で、ミニランプ作ったんだけど、初めは楽しかったけど3人しかいないからね、めっちゃくちゃ寂しいんだ。そのミニランプとかやってても張り合いとかもなければもう全然つまんないのね。当時結構ヤンキーと争奪戦みたいな、ヤンキーとさ、そういう目立つことやるとヤンキーとかに狙われっから、誰の許可得てやってんだみたいなのをヤ
ヤンキーとかが言ってきたりとかするんだ。お前ら何者だって話なんだけど、同年代のやつとかだとやられちゃうからさ、なんか年上の友達とかに連絡してさ、うちの中学の裏の公園にスケボーパーク作ったからみんな来てよみたいな感じで、なるべく年上の友達を呼んでガードしたみたいな、対ヤンキー戦を見据えてたっていうか、でもまあわけわかんない時代だったんだよ本当。ああ、これ松の木でしょこれ。これ俺言ってるっすよ。これ俺じゃないですか。やべえ、グラインドかけてるじゃん。これは俺覚えてる。これでもなんか痩せててかっこいいな俺。やたらとバンドとか詳しいとか、やたらと映画とか詳しいとかで、実際にアッキーもバンドやってるとか、ちょっとバンドやったりとかもしてて。ニューキーパイクスってバンドでサックスやってるって言うんだけど、当時すっげえかっこいいバンドとして有名だったの。めっちゃ驚いた。どうやったらそんなすげえバンドに入れるんだろうっていう。当時僕はバイオレントグラインドっていうショップによく通ってて、そこでなんかいろいろ友達とかもできたりしてね。アッキーはファッションリーダー。俺が一番最初に腰履きしてる人を見たのはアッキーだった。着てるものとかもなんかすっげえシンプルで無地のものとか着てんだけど、実はヴィンテージのジーンズで結構いいやつとか、スウェットとかも一見まあ普通の無地のスウェットなんだけど、実はめちゃくちゃいい素材の知る人ぞ知るみたいなブランドのスウェットだったりとか、すごい憧れてたよね。森田14歳、秋元18歳のお互いの出会い以降、2人はスケートボードと共に成長していく。コンテスト、スケートビデオ制作と日増しに高まっていく森田のスケートボードへの情熱。そしてついに97年 FESN3 作目のビデオ東西南北のパッケージデザインを当時デザイン学校に通う秋元に依頼することになる。まあバンドが1回終わりになった時に、93年から4年までね西海岸に行ってたんですよ。あんまり長いこと留学しようと思ってないんだけど帰ったんだよ。ちょっともう一回真面目に人生を仕切り直そうと思って、デザインの専門学校に行こうと思って Mac が手に入ったんですよ。コンピューターが手作業があんま得意じゃなかったから、全部すごいイラストレーターとフォトショップに移行するのがすごく自分の中で合ってたんだよね、自分の中で。それをやってたのを彼が知っててくれて、でなんかいろいろまた接点ができて、クラブかなんかで久しぶりに会ったりとかして、それで「アッキー何最近どんなの聴いてんの?」みたいになった時に、当時ヒップホップもすごい流行ってたんだけど、イギリスの新しい音楽とかさ、ドラムベースとか、トリップホップみたいな、そのモーワックスっていうレベルがあったんだけど、なんかそこがすごいアートワークにすごい力を入れてたと思うんだよね。でなんかそういう話をねしたんだよ、すごい。だから今ヒップホップ以外でもこうイギリスで新しいこういうデザイナーズリパブリックとかトマトとか、あとドラムベースのアーティストでいうとスクエアプッシャーとかで、そういう新しいインストゥルメンタルのすごいかっこいい音楽が出てきて、そこに付随してるグラフィックデザインもすげえかっこいいみたいな話をして、でお互いにそう思ってたんだよねみたいな話で盛り上がって、なんかそういう話をしてたらやっぱアッキーと話があって、やっぱ話が通じる方が楽だし、それでアッキーにちょっとビデオのジャケット作ってくんないみたいな、ちょっと一緒にやりたいみたいな感じでアッキーに言ったら、で東西南北を作ったんだよね、ジャケを。そうそう、こういうのみたいな、こういうのやりたいみたいな、なんかもうだからスルと直しとかそんななかったよ。バッて見せてもういいじゃんってなって、それでバンバンって決まっていった感じだった。2人の多分波長が合ってたんだろうね、その時に。アッキーがデザインしてアッキーがいいと思ったものが俺もいいと思えて、それでビデオジャケットはもうほんと難なく
出来上がった。だから次も洋服のデザインライブっていうデザインをやるってなった時ももうすぐアッキーに頼んだんだけど、俺なんでしゅうちゃんに頼んだんだろう。当時俺が一番ハマってたものはもう DJ クラッシュだった。ヒップホップもさアメリカから日本に入ってきて、でそれを日本人がやってってなったら本場はアメリカなわけじゃん。でスケートも全く一緒で、アメリカのスケボーが日本に入ってきて、でやっぱり憧れはアメリカにあるわけじゃん。でもクラッシュさんはそのヒップホップを日本の形としてなんか消化して世界に発信してたから、しかもそれが世界で受け入れられてるなんてすっげえなと思ってて、その時にやっぱりクラッシュさんとかモーワックス関連の、トリポップって言われる音楽と、あとマッシブアタックとか、あとフューチュラーとかさ、なんかそういうのがちょっとごちゃごちゃにこう日本に情報として入ってきて、俺らは俺らでなんかよくわかんないけど長さ返すみたいな、なんかそういう多分気概があったような気がしますね。まずちょっと作って FSN のビデオの CM で来てなんか宣伝しようっていう風な感じでやったから。まだ世田谷の共同にアッキー住んでたんだけど、俺が夜中アッキーのところで夜な夜なライブのデザインをやりにアッキーのところ行って、でアッキーは付き合ってくれて、会うのはいつも夜でさ、アブストラクトヒップホップって当時世界で呼ばれてて、でアブストラクトって抽象って意味なんだけど、具体的なモチーフが見えづらいものではあるんだけど、雰囲気とかもっと大きな世界観を感じれる何かだったのね。個々がそれぞれ違うイメージを持てるものっていうか、なんかそういう懐の深さがあったんだよ。こう深夜にやっぱ話すんですよ、そういう話を2人で。それすごい覚えてるね。夜のイメージだったね、すごくね。確か5個作ったんだよね。でその中で1個だけアッキーがこんなのどうっつって作ってくれたのがカゲロウってデザインなのね。そうだね、こういうのも作ってたね。そうだね。思い出しました。思い出したね。パーカーも作ったんだね。初期のやつはやっぱそのカゲロウのやつがやっぱすごく好きだね。多分アッキーがその俺とが共通して好きだったアブストラクトヒップホップとかそのドラムベースとかそういう世界観をイメージしてくれたライブのデザインで、モチーフになってたものとかないよね。もう内面のなんかスピリットから出てくるものだったんじゃない？いや間違いなくそのデザインが一番初期の頃の代表作みたいな。
これやったね。これ俺やったような気がする。これね多分フォントの指定はあったと思うよ。で俺がバランス考えたのかな。このライブのこれあんじゃん、チックやつ。これも俺が作ってると。なんかこのこの赤が好きだったんだよな。メインのロゴになってる赤いさロゴマークアッキーが作ってくれたのね。あの LIB の文字組みで L って車体にすればバランス取れるんだっていうのを初めて知ったっていうか、外注で頼んでくれた人が彼が初めての人だと思う。俺まだ学生だったしその時。コンセプチュアルだったから彼が話す内容とかがすごい明確で分かりやすかったのね。ライブはメッセージだと思ってたからライブっていうブランドのコンセプトを考えたの。メッセージ from Far East 極東からのメッセージで頭文字を取って MFF。 俺が当時抽象具象だとしたら抽象的なものから自分がオリジナリティをこう学んでたから、それでアブストラクトオリジナルっていう名前を入れて MFF アブストラクトオリジナルライブっていう、もうその使う言葉を俺が考えて。ちゃんと結論がある人だったからすごいイメージは浮かびやすかったね。もうやりたいことが明確だったからさ。アッキーがやってくれたのは1回だけなの。その後俺自分でコンピューター買ってるし自分でデザインしてるのね。最初のシーズンだけアッキーに頼んだんだけど、アッキーなしじゃ多分ライブの25年っていうのはもうなかったよね。多分アッキーがいなかったらボックスロゴができてないんだから、そのライブ自体も全然別のものになってたと思うし、アッキーありがとうございますって感じ。シュウちゃんってやつがとにかくいるんで、シュウちゃんってやつが。でシュウちゃんが一番実は最初なんだけど、シュウちゃんのはボツって終わったみたいな。ボツったわけじゃない。でもそのシュウちゃんと一緒に作ったやつ、シュウちゃんと一緒でもねえんだよな。シュウちゃんは部屋でなんかして遊んでて、俺はシュウちゃんのパソコンを使って黙々とやってただけだから、シュウちゃん家で作ったデザインっていうのを後々